ポケモンソードシールドが出てから目が覚めてる時間はほぼずっとやってます。はじめしゃちょーです。楽しいです。というわけで皆さん、空気砲って知ってますでしょうか？ドラえもんの秘密道具にもあるんですけども、空気をこうやってバーンって出すやつがありまして、で、なんかいろんなの出てるんですよ。もちろんドラえもんっぽいやつも出てるし、なんか僕も昔超巨大な空気砲を作ったことがあるんですけども、海外のそれのなんかすごいやつがあったんで今回買ってみました。こちら、この中に入っております。あばら骨も治ったことだし、開封のギッはい、というわけでこちら、もう名前からしてかっこいいですよね。ゼロブラスター。はい、僕はマイク。まあ、パッと見よくある空気砲っぽいんですけども、なんかやばいのがついてるんですよ。こんなところに謎の液体がついてるんですよ。空気砲で今まで液体なんでついたってことって、もうパチパチパチ。全く未知です。ちょっと英語書いてるんで読んでいきましょう。Bright Blue LED Light。光りますと、いらん。Six Ray Gun Sub Effect。まあ、打ったら音が出ると、Ring Effect Dial。どういうことでしょう。ちょっとここら辺よくわ、何これ ?Enhanced Vapor Production。なんか二つ合体みたいなのできてますね。よくわからんすけど、僕は知ってるんですよ。海外製のものって全てがなんかいろいろぶっ飛んでるんで、これも多分普通のやつよりすごいと思うんですよね。開けてみます。なんかめちゃくちゃ難しいことたくさん書いてあるんですけど、なんかすごい科学的なのかな。How to make...わかりません。まあ、所詮は空気を打つだけなんで、なんとなくやってみましょうか。ただ普通空気砲って空気なんで目に見えないんですけど、これに関してはなんか見えそうな感じがあった気がする。いや、目に見える空気砲は素敵ですね。炭酸6つもいるんだが、炭酸6個。僕の中で炭酸4つ以上はもうかなり高火力といって間違いないと思ってるんで、もう知らんすよ。これ空気砲で家ぶっ飛びますよ。これもう全然それぐらい覚悟してもいいぐらいだと思っております。さあ入りました。ちなみにさっき見たんですけど、12フィートって書いてあるんですよ。1フィートどれぐらいかっていうと、30センチなんで、30×10 だから3、4メートルぐらい飛ぶんじゃねえかな。わかりません。ただこれでも電池入ってるから、どこか押せば動くはず。なんだこれ。そんな長く出ることある？これいいね。音はいらんな。というわけで早速このわけのわからない超液体入れていこうと思います。何のこっちゃわかるんですが、俺こんな怖いな。入れます。うわ、あとはなんとなくやってみましょう。よし、なんかやばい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 、なんか出てきてる。やばいやばい、撃ちます撃ちます。あ、すごい。わかる？待って、煙が止まらん。わかる？なんとか見せたい。やばくなってきた。補充。あ、すごいすごいすごい。おーおーおお、すごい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 。わあ、すごい。わ、すごい。でもほら、あー、すごい。ちょっと部屋暗くしました。暗い方がわかりやすい気がするんだよな。ほれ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 、ほらほらほら、すごいすごい。連射性能やば。ぜひとも見ていただきたい。いきます。ほれ。ちょっと見えてるかわかんないですけど、すごいすごいんですよ。なんか、これ危ないくないよね。体には害ないようなやつだったんで、よかった、死なねえっす。ほら見て、めっちゃ輪っか残ってるんよ。いや、すごいすごいすごい。いや、すごいよこれ、マジですごいよ。ほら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 、すごいよ。この電池だけ、電池ついててそれができるっていうのがマジですごいと思いました。永遠に打てるからね、これで。あ、すごいすごいすごい。やべやべ、永遠に遊んじゃう。はい、というマジで素晴らしい空気砲です。やばいやばいやばい。いや、おもろ。いや、これ多分なんですけど、初見でこれ見ると超怖いと思うんですよ。というわけで早速この目に見える空気砲で、うちの近くにいる人たちを脅かしてこようと思います。では行こう。
した。びっくりした。やめろよ、ぶち殺すぞ。やめろっつってんだろ。